個人的には残り6セットを残して怪我をして最後貢献できなかったことは本当に悔しいんですけど、けど振り返った時に多くの喜びを多くの皆さんと分かち合えたことが自分の中に大きく残っています。チームは離れますが岡山のことはずっと応援し続けます。なのでもしよろしければ仲間生徒として応援していただけたらすごい嬉しいと思います。今後は今後の僕のサッカー人生につながるものだと思っています。なかなか試合に絡めなかったですけど、これからもずっとこちらの岡山を応援しています。でもしよければ僕の応援をこれからもぜひしてください。ありがとうございました。本当にサッカーを今まで以上に好きになりましたし、もっともっと成長したいなっていう思いが強くなりました。そう思えたのも、後ろにいるチームメイト、監督、スタッフ、フロントスタッフ、そしてファンの方の皆さんのおかげだと思っています。これからもっともっと上を目指して成長したいと思いますので、これからもよろしくお願いします。1年間ありがとうございました。僕は2年前に大学卒業してここでプロのキャリアをスタートさせていただいたんですけど、どんな時も練習場に来て声をかけてくれたサポーターの皆様や、自分が試合に出てなくてもユニフォーム着て待ってくれていたサポーターの皆様の、期待に応えるような活躍ができずに本当に悔しい思いが苦しい思いを、たくさんしてきました。ここで始まった悔しさやサッカーができる喜びをこれからも忘れずに、自分自身もっとできると思っているので、自分を信じてまた新たな場所で自分自身の価値を証明できるようにこれからも頑張っていきます。